こんにちは、あやなんです。あごに酢飯塗ったら分け目が逆になって 1,2,3,4,5 こんにちはそういうの好き。今日は絵描き歌クイズ。 お互いに自分の中でこの人を描こう、これを描こうっていうのを決めまして、自分でオリジナルの絵描き歌を作って何を描いてるのか相手に答えさせるっていうゲームです。絵描き歌でうまく伝えろと。そういうこと。歌のお姉さん的なね。そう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 。この後歌のお姉さんの撮影も入ってるから。あ、そうなの、うん、知らない知らないそういう要素を磨いていかないとね。そうです、やっぱり。はい、自分の描きたいものをカカッとパパッと絵パパッと絵描き歌で描けたらすごいいいじゃないですか。はいはい。なので今日はこれをやっていきたいと思います。イエス。そうだね。いやでも絵描き力ゴミでしょあんちゃん。絵描き力マイナス200と、うんか結構上手いイメージがあるんだけど。プラス2ぐらい。あじゃあ先行まずうーくんの絵描き歌からです。はい、俺が歌ってあーちゃんがこの絵描き歌何描いてるか書いて当てる。絵描き歌クイズスタート。ずんでんでんでんずんでんでんでん、僕らのクラブのヒーローは東京タワー、東京タワー、東京タワーだ。東京タワーの上にピスタチオが2個生えた、二個生えた。そしたら、横に台風が、てってでー、てってでー、台風の予報はよく外れるなー。東側だけに台風が、東どっち？来たよ。東側だけに台風来たよ。なぜか、東京タワーと台風が、つながって、一緒になって、ランデブー。何これおい、なんだこれは。わかるわけなくない？理科の実験で使いそうで絶対使わないやつやん。でも私大体わかったかもしれない答え。ザリガニ。ブッブー。カタツムリです。あー、惜しいじゃん。いやでも簡単ではこんなむずいか。いや、難しい。いやいや、全然。歌を即興でっていうのがむずい。確かに。はい、次あーちゃんです。はい、人物です。てってれってれーてってでー、おっきな丸がありまして、お目目が二つありまして、そん中にちっちゃめに点がありまして、ちょっとおっきめの口あります。てんてれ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 、釣りのように短冊がいっぱい引っかかっています。七夕には欠かせない髪型です。お星様みたいに綺麗だな。てんてれてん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 。ダメだ！しかも釣りのように短冊が。釣りね。ツリー、うん、釣り竿書いちゃったじゃん。あーちゃんが言いたかったのの正解は、水たまりボードのトミーでーす。うわー、でも。これトミー。でもちょっと似てない？顔は完璧だったんだけど、髪型が外羽のこういうのを作ってほしかった。ツリーのようにって。即興ソング難しいね。うん、むずい。じゃあこれは、うん、とあるマスコットキャラクターみたいな。うん。正確にね。正確に行こう。ちょっと待って。ドゥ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 。勇ましい。雪見大福ありました。その下にパルムがありました。パルムの両脇バニラブッシャー、そのちょっとしたらへんにもバニラブッシャー。こういうことかな。大福にポテチを二枚刺す。こうかな。
そしたら美味しくボタンを二つめり込ませる。どこにだ、どこに、こういうことかな、こういうことかな。大福に、大福だったー。帽子をかぶせて出来上がり。なにこれは。いい歌だった、いい歌だった。いいでしょ。うん、歌のセンスがあった。うわー、でも違ったな、やっぱ伝え方が難しかったな。これあーちゃん悪くない、うん、このキャラはドンキホーテのペンギン。嘘でしょ。ドンキホーテのペンギン頭に浮かんでた。浮かんでたよ。全然違うじゃん。嘘、この人常にサンタクロースの帽子かぶってんだね。そうだよ、帽子。はー、これは分かりません。唇をね、ポテチで表現したかったんですけどね。唇唇がポテチだったの。そう。あー、耳に刺しちゃった。耳に刺しちゃったね、やっぱディズニーに寄っちゃったね。ポテチをこういう角度で刺せよ。次行こう、めげずに。次行こう、めげずに行こう。今度私も絶対簡単なやついく。トゥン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 、大きなトンネルがありまして、その下にヒレが二つ、トンネルの下は閉じてください。そうしたらトンネルの中に草が八つ、トンネルの上の方からニョキッとタケノコ二つ生えてきましたよ。お目目はとっても丸くてかわいいよ。トンネルの中にお目目が二つ。トンネルの中だった。葉っぱにの中にはどんぐりがいっぱいの。お土産を持ってたら完成よ。はい、これです。いやー正解を知ってるからもうキモ、気持ち悪くてしょうがない。何これ、アロマロカリス、古代生物ですか。正解はトトロです。おーい、歌まんまじゃん。歌千と千尋の神隠しだったから。あー、そっかそっかそうだよ。こういうなんか模様あるじゃん。あー、それか。トトロってこういう耳じゃん。それで目はクリクリっとしてて可愛い感じ。こうやったらもうトトロでしょ。まあ確かに確かに。出来上がったのがこれです。気持ち悪い。バカキモい虫できたよ。いや、もっと簡単にしないといけないな。最後のチャンスにしよう。じゃあこれ、じゃあもうほんとなんか例えとかなしでいくわ。もう目を目っていう、めっちゃ簡単でいくわ。あ、オッケー。オッケーオッケー。お願いします。いきます。はい。わー、かまぼこ目は二つだー。まるでプチトマト、まるで鼻はプチトマト、ビリビリビリ大使い揺れる、トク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 、できたよ。これですか。ねえ、全然書けなかった。ツッコミ待ちでした。今あのふざけただけです。今もう一回やらなきゃいけないじゃん。うん。おーい、悲しみの向こう岸にものすごい太った人手と足と首はないよ。手と足と首と頭はないよ。太った人の体がそこにある。いや、まん丸のお目目はタピオカみたい。ほっぺにはピープエレキバン。こういうこと？耳には笹の葉刺すよ。明日さえ見えたなら
もうちょっと飢えたよ、流れに逆らう船のような口が一つあるよ。笹の葉先っぽ腐ってた。終了。わかった。ピカチュウ。ピカチュウ正解。だけどキモい。というわけで今日も動画見てくれてありがとうございました。チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いします。スマホの方はこちらから、PC の方はこちらから、黒電話の方はこちらから、Android の方はこちらから。よろしくお願いします。というわけでまた次回の動画でお会いしましょう。終わりです。